今日ね、蒸しいね、寒いぐらいでお母さん。じゃあ、食べ。そんなちっちゃい落ち葉にかけんでも。あれ来た、そっち行けない。あれ、お母さんとこさ、コンクリートが新しくなってる。お父さん探してたの。お父さんお買い物に行ったよ。ゆきちゃんのね、ご飯がない。お父さんに頼まないと。ね。散歩から帰宅したら、お父さんがお買い物にするので、こうしてずっとお外を見ています。そしてお父さんまだ当分帰ってこない。ね、お父さんね、お買い物に行ったよ。ね、お父さんね、お父さんまだ帰ってこないよ。ずーっと外見とったよ。こっちなんか。ハウスに隠れた。レキお父さんやで。なんでハウスに隠れるん？ずーっとお父さん待っとったでしょ、玄関で。ほら、お父さん帰ってきたじゃん。ほら、お父さん帰ってきたじゃん。みんな、みんな、ほら、お父さん帰ってきたじゃん。お父さん帰ってきたじゃん。よかったね。ずっとね、玄関のとこで待ってたんでちゃうかと見てね。なんでハウスに隠れなくていいや。なんでハウスに入っとるんでちゃん。えらい興奮しとるやないか。
た。物産展をやってたそうです。これお高いんやな、多分。高いと思うな。物産展高いんですよね。北海道物産展高いんですよね。ちょっと斜めに入っとったから、お兄ちゃんが。うちの人、カキフライ好きなんです。